2024年9月1日から東京で面白そうなイベントがスタートしました。東京アンテナショップ巡りというものなんですが、これを盛り上げるためにスタンプラリーもスタートしました。こんな感じで60カ所のアンテナショップが企画に参加しています。さらに9月13日からは切手の1階で全国物産展ジャパンセレクト推しマーケットが始まりました。47都道府県ブースの商品を全てご紹介しますので、最後までゆっくりご覧ください。こちらが切手のビルです。アンテナショップスタンプラリーは2ヶ月間あるのに、このイベントはたった4日間しかありません。オープン1時間後に突入しますが、混んでるでしょうか。前方に見えてきました。あそこですね。いきなり日本酒販売コーナーが現れました。こちらは被災地応援コーナーです。九谷焼ですね。こちらは漆器、輪島塗りのお箸やお盆などが並びます。美しいグラスもあります。こちらは押し旅ガチャのコーナーです。3000円以上購入すると旅行券などが当たるガチャができます。メインエリアはこのように47都道府県のブースに分かれています。では北海道東北地方のブースから順に回ってみます。まずは北海道です。丸山動物園白熊ラーメン、かわいい。福島県です。次は宮城です。仙台といえば牛タンですね。お次は山形県です。県です。秋田はいぶりがっこが有名ですね。稲庭うどんも有名です。青森県です。青森と言ったらやっぱりリンゴですね。リンゴ製品が続きます。岩手県です。わんこそばは有名ですね。茨城県です。群馬県です。私は両親が群馬出身なので、群馬の特産はよくわかります。この焼きまんじゅうは大好きです。旅ガラスも有名です。花山うどんの鬼ひも皮は大人気ですよね。栃木県です。ストロベリーソルトポテトチップスって美味しいのかな。栃木はやっぱりいちごですね。Thank you.
千葉県です。千葉といったら落花生ですね。ぬれ揚げせんなんて美味しそう。なんと東京もあります。ゴジラ麻婆豆腐にゴジラカレー。伊豆諸島も東京都なので島醤油もあります。足立も伊豆諸島ですね。神奈川県です。江ノ島のタコせんべいですね。横須賀海軍カレー。横浜生まれの私には懐かしい有明のハーバーです。埼玉県です。渋沢栄一お札焼き釜って新製品でしょうね。五家宝って熊谷銘菓なんですね。草加せんべい。三重県です。伊勢うどんは三重県ですね。梅干しも有名ですね。滋賀県です。赤こんにゃく面白いですね。近江牛のしぐれ煮、絶対おいしいやつですね。京都府です。やっぱり八つ橋ですよね。兵庫県です。淡路島の玉ねぎスープは有名ですね。神戸牛カレー。大阪府です。肉水、肉のお吸い物ってなんかイメージが湧きません。和歌山県です。和歌山はやっぱりみかんですよね。あ、この蜂蜜梅ってすごく美味しいやつです。みかんジュース美味しそう。奈良県です。素敵な包装のくず餅ですね。山梨県です。私の大好きな信玄餅。ほうとうも有名ですね。愛知県です。ふ菓子が有名なんですね。名古屋コーチン。きしめんも有名ですね。静岡県です。静岡といったらお茶ですね。長野県です。峠の古木、ロールケーキでしょうか。美味しそう。揚げせんざらめ味噌、美味しそう。福井県です。
サバが有名なんですね。石川県です。バイ貝にホタルイカ、富山県です。トロロコブ、氷見うどんです。新潟県です。魚沼産コシヒカリ入りそば、美味しいのかな。鳥取県です。らっきょうは有名ですね。全国1位の稲葉の白うさぎ、どんなお菓子なんだろう。鳥取といったら20世紀ですね。20世紀ジュースなんて美味しそう。岡山県です。うちの主人が好きな鶏の炭火焼き、桃太郎の持ってたきびだんご、島根県です。土壌が有名なんですね。出雲そば、香川県です。瀬戸内レモンケーキ、さぬきうどんは有名ですね。山口県です。月で拾った卵は有名ですね。山口といったらフグですね。このしそわかめは人気商品ですね。広島県です。因島の八朔ゼリー、私はこれ買いました。レモスコ美味しそう。尾道ラーメン、愛媛県です。愛媛といったらやっぱりみかんですね。徳島県です。高知県です。高知といったらカツオですね。福岡県です。長浜ラーメン、
佐賀県です。佐賀の特産品って海苔なんですね。長崎県です。やっぱり長崎カステラですよね。大分県です。大分はニラの産地だったんですね。血の池地獄カレー、一体どんなカレーなんだろう。熊本県です。肥後の国熊本で1592なんですね。熊本といったらくまモンですね。宮崎県です。宮崎は日向夏が有名ですね。鹿児島県です。カルカン有名ですね。最後は沖縄県です。沖縄といったらチンスコーですね。ソーキそば。各県のブースとは別に冷蔵冷凍品コーナーもあります。また屋外テラスではキッチンカーも出ています。こちらはお酒のキッチンカーです。そしてもう一つは鬼キッチンカー、ご当地おにぎりとお味噌汁を販売しています。というわけで47都道府県を全部回り、特別イベントのスタンプもゲットしました。まだまだ残りのアンテナショップ動画も順次配信していきますので、ぜひチャンネル登録してお待ちください。最後までご視聴いただきありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。さようなら。